バカイジ君まもなく到着いたします。宮崎の未来は若者が決める新時代、スーパークレイジーケンです。こんばんは。そしてメリークリスマス、一日早いですけれども、皆さんこんばんは。今日12月24日クリスマスイブです。選挙やってる場合じゃないですよね。みんなね、この時期の選挙本当にやめてくれと、すごい言葉がありました。ですね、まあ、いろいろ言いたいことがあるんですけど、まず初めに言いたいことがあります。私他のお二人と違って演説がうまくありません。話が飛ぶ時もあります。それは温かい目で、ね、見ていただいて、いろいろと教えていただいたら嬉しいです。はい、スーパーゲージックです。宮崎県宮崎市松橋生まれ、小戸小学校日中学校出身でございます。36歳です。ですね、どうもこんばんは。なぜ立候補したか、いろんなことがあります。まず絶対無理だよ、やめとけよ、他のお二人の選挙邪魔するなよと、などなどいろんなお声がありました。ね、途中でやめろよっていうようなねコメントもあったり、中学卒業そんなやつが出るんじゃないよ、まあ、いろんな民主主義の国でもありますので、それはそういう方たちの気持ちはもちろん分かっております。まあ、いろんな複雑な思いで、まあ、今日に至っております。私がですね、なぜ立候補、本当は出るつもりはありませんでした。どうせ無理だろうなって、でもどうしても4年前の宮崎県知事選挙、まあ、見たことがあるんですけれども、なんかね、ただ単に選挙が一応建前でやってるようなイメージがすごくありました。バカにしているとかではありません。で、4年前の選挙見た時に、宮崎のトップを決める選挙で、大体ね、若い方が出ません。若い世代の方が絶対に出ません。そして女性も出ません。でも何て言うんですか、これで若い女性がね、子育て世代の人が出たりとか、若い男性が出たりと、我こそはっていう方がね出て勝負してみる、そういうのを見たいっていう方は多分ほとんどいるんじゃないかなと思っております。そして自分が今日今年の4月に宮崎県に帰ってきました、お地元に。そして今年の3月までは、埼玉県の戸田市っていうところで市議会議員を1年間やらせていただきました。まあね、僕の名前を検索するといろんなことが出てくると思うんですけれども、本当に非常にね、なんて言うんでしょう、他の2人とは全然違う人生を歩んできて、いろんな痛い思いもしてきたし、人を傷つけてきたことも多分一番あるんじゃないかなと思ってます。まずこの後にはちょっとね、政策っていうのをまあお伝えをしたいんですけれども、やはり人間味も大事かなということで、台本もないし、こういうこと偽善者ぶるのはあんま好きじゃないんでね、なんかそういうことを隠さずに、まあ、言うのも僕は僕らしく、現職は現職らしく、前知事は前知事らしく、で自分は自分だよと、まあ、そういう気持ちで今日ここに立たせてもらっております。今日で17日目です。明日クリスマス決戦が行われます。報道によりますと、スーパークレイジー君一番苦戦しております。新聞のね、1120人の固定電話の調査では僕が一番ダメだったと。まあ確かにそれはもう恥も覚悟でこの戦いに出ております。今までの人生振り返ってみますと、やはり何でしょう、何でも今まで、僕も今まで今日至るまでにコロナがあったりとかで、僕もいろんなお店をやってきました。まあ、東京の銀座というところで17年、ね、お店をやってきて、いろんな、ね、お金持ちの人の相手、そして政治家の相手、いろいろしてきました。でも何でしょうね、ごめんなさい、話しちゃったり、ごめんなさいね、何でも挑戦をしたい。でも何でしょう、今日に至るまでにいろんなね、選挙出たりとか、これ初めてじゃないんですよ。だから僕も大体選挙のことは分かります。調査で僕が一番苦戦してると。でもなんでかっていうと、やはり若い方に向けて言ってるからダメだよっていう意見もあります。高齢の方をバカにしてんのかと、ね、まあ、確かにその意見はごもっともなんですけど、僕は邪険にしてるわけではありません。まず子供、若者で、宮崎の未来を支えていくのは若い方であり、子供であったり、他の陣営の演説とかもちらって通ったり見たりします。でも僕のこの陣営、他のやっぱ組織があったりします。
自分は全くないです。多分3人の中で本当に一番何もないのは自分であります。でも10年後20年後多分元気な方たちはここにいます。他の陣営人数は多いです。今の知事だってすごいです。組織が強い、パイプも強い、人間もできてる。でも僕たちのいるこの年齢の方たちが未来を背負うのは絶対これだけ自信を持っているということをはっきりと言って選挙に出てます。そして4年前は30万人しか選挙に出ておりません。30万人しか選挙に行っておりません。で60万人がみんな諦めております。それなんでかなということ、ただ選挙がね関心がない、それはもうもちろんで若い方に直結しない、誰に入れても一緒。4年前に関すると無駄足、東京行ったってどうせ今の知事が勝つんだから無駄足だし、それも分かります。もしかしたら、もしかしたらそういうのがなかったのかなと、そういう判断に至って多分 33% だと思っております。なので、ね、今回は誰も若い方が出ないから、たとえ難しかったとしても若い世代の方出たことがないんでね、多分ここ3、40年の間で多分僕が一番若いです。多分この歴史上多分自分が一番若いのかな。そしてね、有名な政治家の秘書をやったとか議員をやった、国会議員の秘書をやったり、こう後ろ盾があって出るっていうのはよくある話ですけれども、自分はもう本当に真逆で中学卒業です。恥ずかしながら、でも恥ずかしくはないんですけれども、何ですか中卒なんか出るなとかね、あのウィキペディア多分調べてる人は出てくると思うんですけど、僕も複雑な家庭で生まれております。いつも言うのは子供の居場所が大事だとは言ってるんですけれども、やはりね親の所得によって、あとは親のせいでお金の事情でというね、いろんなこと、なんていうんですか、人生が変わる人いっぱいいました。僕もあの中学生の頃から児童相談所だったりとか施設に入ったりしました。でもそこで出会った方たちってみんな父親を知らない、母親を知らない、捨てられた、まあ、いろんな家庭環境の方がいます。父親は悪い人、もしくは学校の先生のお子さん。でもね、なんていうんですか、環境ってすごい大事であって、だから僕はまずいつでも話しかけるような人物になりたい、何でも相談できる、そして家や学校、会社で言えないような相談もスーパークレイジー君だったら言える、それが一番大事かなと。役所に行ったってね、あの県庁に行ったって何でも雑談話できるような雰囲気じゃないと思います。僕も1年間戸田市でやった時にやはりお堅い、みんなやらされてるのかなみたいな明るいのがね全然感じなくて、自分はすごいアウェーな1年でね、でも僕が当選した時すごいね、まあ話題にはなって、でも市役所、議場、いろんな予算とかそういう関係の委員会、小学生、中学生めちゃくちゃ来てました。多分興味があったのかなと。でも子供のうちからいろんな教育を教えるのも大事であって、僕はまず経済、人口減少、まだいろいろあります。交通インフラ、交通の便だったり、あとワクチンとかいろいろ問題あるんですけれども、今のこの宮崎の人口どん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 減っていってます。高齢の方がどんどん増えて、若い方がどんどん助けていかないといかない、だけど何をしていいのかわからない、何のために税金払ってどういう使い道をされてて誰が決めてるのかもわからない、そういう声が非常に多かったと。そういう声が多かった。なので自分がね他の2人に勝てる武器っていうのは何なのかな。まず若さで、若い世代に近い、若者に近い、子供に近い、他のねお二人に本当に申し訳ないけど負けます、未熟です。でも自分を育てていってほしいっていう気持ち、何でも教えてください。他のお二人は多分ね立場もあるから分かんないけど、分かんないんですよ、言いにくい立場だと思います。でも自分は真逆です。まだ可能性はある、若さもある、行動力もある、恥も覚悟で今までいろいろやってきた、施設にも入ってきた、ね、あと母親がね自分の場合は生まれた時にちょうどいなかったって、まあ、気づいたらママ母、そして次のママ母、まあ、そういうのをずっとずっと繰り返して、まあ、父親に今では感謝してます。今でも仲いいです。で今いまだに海の母をあんまり仲良く、まあ、会いに行きたいけどね、お近くにいるんでね、声をかけたいけど、まあ、声かけたら迷惑になるのかなと、選挙で出ることも言いたいんだけどなと、もしねこの場でまあ見てくれたら嬉しいなとかいろいろ思ったり、でも一番言いたいのは子供が一番大事、若い方が大事です。あの経済を回すのも若い方、高齢の方を支えていくのは若い方、
経済作るのは若い方、子供を育てるのも教育するのも若い方、だから絶対に若い方が動かなきゃいけない。でも今まで十何年間いろんなまともな政治家の方が出てもどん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 行く人がいなくなって、関心がなくなって、税金ね、どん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 増えて、物価高になって、そしてね、僕はまず給食費の無償化とか子どもの習い事支援制度、他の自治体でやってるとか実際あります。そして18歳以下の医療費無償、あと給食費無償、子どもの習い事支援、やはり何が言いたいかとも何度も何度も繰り返しになりますけれども、今の高齢の方には僕たちが支えていく心配ないよ、なんかこれからを育てていかないとどうするんだということをいつも思っております。で僕もね、今日17日になっていろんな遠いところで日の陰とか五ヶ瀬っていうところに行ってきました。本当は行く予定がなかったんですよね。もう一番人口が宮崎市ばっか、そこだけ見とけばいいのかなっていうね、甘い考えもありました。人もいないんじゃないかな、話聞いてくれないんじゃないかなと。でも行ってきていろんな声を聞いてきました。まあちょっといろいろあるんですけれども、やはり若い方の夢を持って五ヶ瀬、日の陰が出て行って都会に行って、でもどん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 若い人が帰ってこないと。でも俺たちは高齢だけど、でも若い人に頑張ってほしいという声が非常にありました。本当に何度も言いますけれども、高齢の方を邪険にしているわけではありません。僕も1歳の頃からね、母親の件がいろいろあって祖母に育てられました。でも祖母もね、いつも僕もね、運動会とか来られるからもう来ないでくれよってまあね、ずっとずっと言ったりとか、今になったら後悔してるんですけれども、その時は分かんなかったんで、そういう痛みっていうのが、嬉しい、感謝が。でも大人になるようになって、まあ今では分かっても、その時は遅いと。勇気は一瞬、後悔は一生、まあ、この言葉がありますけれども、早いうちに子供たちにそういうありがたみを教えていくのも、今の宮崎に必要なことであります。いじめもね、いじめ問題や不登校問題とかいろいろありますけれども、やはり今の大人、選挙、政治の世界、上げ足ばっかり取ってるイメージがあります。相手の悪口ばっかり言って、人がチャレンジするときに上げ足取って、そのタイミング狙って、もうそんなうんざりだと思います。だから自分は自分、他は他の悪口は絶対言わない。これは僕のスタンスであって、だからいつも言うのは他の二人は素晴らしい。でも自分はまだ未熟だけど教えてください、育ててください。これを毎日言っています。そして賃金の問題、あとは賃金の問題がありますね。本当は横峯さんっていう、まあ僕個人的には仲いいんですけど、その方も出るはずでね、あ、3人目が出た、じゃあ4人目、若い世代もじゃあ出ようというのがきっかけでした。今のお二人だったら僕は出る予定は最初からありませんでした。まあ、第3局が出て、でもみんな年齢層高いんじゃないかな、未来未来って言ってますけどね、でも自分の方が未来にある人には発信は強いんじゃないかなという思いで今日出たけど、結局3人になってしまいました。まあ時給1300円っていう問題がね、よく訴えてたんですけど、確かにそうなってほしい。だけど僕は今は難しいと思います。企業誘致をするにあたってもね、宮崎にそんなお金が高いんだったらやる意味ないよね。宮崎は時給が安いから企業出そうという、そういうのもあります。でも高すぎると、だったらじゃあもっと違うところでいいやってなってしまう。それはなんでか、やっぱね、交通の便がね、もっともっとね、他の県に負けてます。新幹線もありません、飛行機も少ない、高速道路も意外に不便、あとの賃金問題。だから本当にどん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 企業誘致だったり、あとは行動制限のなし、自粛も僕は反対派。これただ単に言うのは、マスクを外そうと言ってるわけではありません。マスクは各自の判断で僕はいいと思ってます。こういう場では、ただし高齢の方とか病院とかそういうところに行くときはエチケットちゃんとしましょう。それ以外は、あと子供はマスクはさせるのかわいそうだなといういつも思っております。あと子供の行事、僕も今までいろんなこう思い出を考えてみると、やはり小学校の時に父親は来なかったけど、おじいちゃんおばあちゃん来たりみんな弁当で食べたりとか、でも僕もね、自分の小学3年生の子供がいますけれども、やはり運動会に最近行ってもやはりね、みんなでご飯を食べれなかったりとか、結構子供たちはかわいそうだなと思ってます。かわいそうという言い方はおかしいんですけれども、なんか思い出が少ないよねと、子供たちが、それすごい思います。常にマスクをつけられて黙ってご飯を食べる、マスクつけてなかったら白い目で見られるみたいな。僕の子供も東京から最近ね、この僕の家この近所ですけど、子供も来ました。
でもやはり学校に行くときに見ると、あ、マスク忘れた、マスク、マスク。でも僕もね、もういいよ、そんなに行きなよって言っちゃいます。でも学校でこう、いろいろ言われると。でも子供たちはそういうの分かってませんから、僕は、どうも、ありがとうございます。僕はそれは本当にね、子供たちだけは、のびのびと、盛大に育つ、育てさせていくのが必要だと思います。こんばんは。そして何度もね、これは話がベタなんで、ちょっとメモってきたんでね、ちょっと台本じゃないですけど。あとは、あんた何のために出てんのと。厳しい戦いって分かってんのってよく言われます。でも分かってますよ。多分一番分かってる。恥も覚悟で。でも自分はこの場所、宮崎に戻ってきた以上、これ以上に行くところはありません。ね、東京とかで失敗して戻ってきたわけではないし。でもやっぱなんだかんだ言って、やっぱり宮崎が好きだしね。別に理由なんてありません。やはり理由、自分の子供に好きな理由はないのと一緒で、やっぱ、だから宮崎に生まれた以上、もう理由もなく、宮崎のために汗を流せれれば、そして今までこう散々ね、迷惑をかけてきたこともあって、ちょっと人の道とちょっと違うこともしてきたり、だからこそ分かることもあります。毎日毎日ね、財布の中身をね、気にしてね、うわ、どうしよう、悪いことしないといけないかも、そういう時期もありました。でも絶対にそういう時でも、高齢の方の詐欺、すごい流行ってました。でもそれだけはやっちゃいかんと。そういうルールには、そういう世界にはそういうルールがあってね、なんかありました。挨拶はちゃんとしないといけない。僕もね、そういうことをまあ調べたら出てくるから、まあ、嘘もつけないけど、まあ、うちの父親も普通ではなかったと。でも、そういう方たちっていろんな事情があったりして、親の顔を知らない。でも結束がすごいあってね、家族のように。でもその人たちの気持ちもわかるんです。誰にも相談できなくて、夜の街に行って、なんか恐怖が似てるよね。でもどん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 気づきは道をね、悪いことをしてしまった。でもそういう方たちのためにも、あ、クレイジー君が変われたんだっていう、その背中も見せていきたいと。この街にはね、非行少年とか非行少女、そういうのをどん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 自分はなくしていけるように、子供の間にも突っ込んでいきたいと。夜の街でも、そう思っております。今までもね、知事を見てみて、本当にすごい素晴らしい方で、十何年間投げ出さずにね、本当にすごいと思います。東さんもすごい。でも、今回は3人、カードを揃えました。ちなみに、この中で自分に投票したって方ってどのぐらいいらっしゃいますかね。期日前投票なんですけれども、いますかね。ゼロ？ゼロじゃないですかね。ゼロだったら演説やめてましたけど、ちょっとお待ちください。はい。そして、もう本当に明日なんですけれども、本当に投票の仕方がわからないという声がすごいありました。多分他のお二人の候補の演説聞いてる方たちは絶対に選挙の仕方すごい分かってます。でも僕の方はどっちかというと初めての選挙でわからない、やり方がわからない、ハガキも捨てちゃった、なくした、じゃあ無理だよねっていう諦めてる声がすごい多いです。でも今日までが期日前投票で、多分間に合わない方もいるのかな。済ました方は本当に感謝申し上げます。明日なんですけども、本当に簡単です。コンビニに行ってお弁当を選んで温めて、それと変わりません。そういう短時間の間で宮崎の声を届けるっていうのが選挙です。政治です。民主主義です。なので本当に明日クリスマス決戦、スーパークレジもよろしくお願いします。そして今ここにいる方が1人の方たちが3人5人10人広げていってほしいと思います。残りのこの短時間で、その10人、20人が、それ100人、300人に広げれるのが若い方です。他の団体や組織票、大体塩梅です。いつもあんまり変わらないイメージです。もうこの人は何票を持ってる、何票を取る、ここの団体がつけば何票入る、まあ、大体足し算と一緒だと思います。でも自分たちがここにいる方は、大半の方が思いがあって、自分がね、まだこれからこいつが何かやってくれるかもしれない、これから大思いになるかもしれない、そういう思いもあってここに来てくれる方も絶対にいるはずで、そういう方たちがいる以上、僕はずっとずっと挑戦は続けます。今年の4月にね、日本大学というところに大学に入りました。35歳なんてバカじゃないのかってすごいね書き込みを見たんですけど、まあそういう言いたい人は一
言わしとけばいいやって今は思ってます。その時はね、なんだよって思ってたんですけれども、去年の11月10月ぐらいに中卒でダメだったから高卒認定やつを高卒認定ってやつ受けました。で見事に落ちて、すごいねバカにされました。でも悔しかったから、ああ予備校でも通おうって言って通いました。で高卒認定を取って、で4月に入って、何が言いたいかというと、人は変われるということだと思います。まあ、変われるっていうのもね、人の個人差はあると思うんですけども、若ければ若いうちがいいと。若いうちがいい。なので何でもね、だからそのための僕はターニングポイントが今日ここにあります。今までの選挙で踊ったり歌ったりしてね、多分ね知ってる人は知ってると思うんですけれども、もうあえなもうやめよう。でもずっとスーツでやってました。でもスーツを着てると、そして今みたいに特効力を着てると、やはりね声をかけられる、声をもらうのがもう10倍20倍は違います。やはり気づかれないと訴えることもできない。だから今回はこういう格好になってます。でも基本はスーツとか私服をちゃんとね、空気を読んでます。ちゃんと読めないわけじゃないです。だからそこはご理解ください。まだ時間がありますね。こんばんは、スーパーキリー君です。あとは何でしょう。こんばんは、ありがとうございます。いつも演説を聞いてくれる4歳です。でも本当にね、まだまだ宮崎も捨てたもんじゃないよ。本当に自分がね、後からだってやれる、あの気合と根性さえあれば、やる気があれば、人の話を聞けば、育ててほしい、お願いしますっていう気持ちがあれば、多少なりのことはできるということ。そして宮崎県には優秀な職員がたくさんいます。右向け右さ、ずっと右を見るような、そういう方が多いです。でもね、たまにはね、笑い話もできるような、何でもね身近に話せるような、それが必要です。旗振りや、みんなの原動力を上げる、それが大事です。右腕左腕、周りに優秀な方をつければいいだけの話です。学力が向いてる、マニフェストが向いてる、政策が考え、政策立案ができる人、そういうのができても元気がない人いっぱいいます。でもそういう人をうまく使うのが一番大事。1年間やってもそう思いました。そしてね、政策、もちろん今の経済を上げるためにまずコロナの前に戻すこと、それが第一歩です。いきなり宮崎の時給なんてみんな上がるわけじゃないです。だから皆さんも行動制限はしたくないっていう方だったら、僕はしなくてもいいと思います今はね。ただし自粛しようと思う人は、そういう人を変な目で見るんじゃない。本当に各自の判断、今それが一番そういう時です。もう3年になります。もうすぐでコロナも、僕から言うと新型ではありません、新型コロナではありません。インフルエンザみたいな扱いが、もう2類から5類などなど話が出ておりますが、メリークリスマス。こんばんは。本当にね、これからの未来は若者が決めるの。本当にお願いします。まだまだお二人の背中が見えません。本当にね、見えなくて、本当にね、うわ出なきゃよかったなっていう気持ちになりかけたこともあります。諦めてませんよ。うわすごいな、やっぱお二人元知事すごいです。じゃあ自分だったら何があるんだろう、何が立ち位置できるんだろう。もうそれを考えた時には、もう未来の子供たち一番近いっていうの。そして僕の演説ね、いつも小学生中学生めちゃくちゃ来ます。今目の前のこの勝負、勝つか負けるか先に考えるんじゃなくて、まずはやろう、それが大事です。他の政治家なんでね、僕から言うと負ける選挙ではわざわざ出ません。負け戦になると自分がね、変なイメージがつく。僕もそう1年を持っていろんな人に話を聞きました。今回出るのやめな、負けるからやめな、もうみんなそう言います。傷がつくよ。でも自分は自分でチャレンジャー、スーパークレイジーがスーパークレイジー君らしく、西本誠らしくいろいろやめた方がよかったかなとか。でも今日初めてね、親戚の家に行きました。おじいちゃんのところに行きました。選挙出るんだよね、もうずっと言ってませんでした。親戚にもおばちゃんにも、育てのおばちゃんにも。でもまあ知ってました。でも頑張れよと。なんかね、
こんな大きいことに挑むのっていうのは、なんかみんな家族とかに迷惑かけたらどうしよう、うちの子供も東京からここら辺の小学校に転校してきて、あ、バカにされたらどうしよう、でもうちの子供は東京からこっちに引っ越すときにパパが決めたんだからついていくしかないでしょって言ってくれたんでね。あと僕の妻も、多分なんででしょうね、縁も由来のない宮崎に来てもらって、だから僕は絶対に宮崎で負けるわけにはいきません。人生で負けるわけにはいきません。そういうことです。頑張れ。ありがとうございます。はい、ね、だから本当にね、こんな未熟って分かった上で、多分自分の過去も全部知ってきてくれてる方は本当に感謝です。本当にね、自分がこういう人間が議員とか選挙とか出ていいんだろうか、もうね、完璧な人間じゃないのに、そういう気持ちです。だけどいろんなこう励ましの声めちゃくちゃいただきました。いつもね、こんな派手な服着てこんなうるさい車でいつも迷惑かけてるなっていうのは本当に日頃いつも思ってます。ありがとうございます。ね、あのこの後でもこのサンタさんがみんなにプレゼントくれるということなので、子供たちはぜひね、もらってくださいね。なので本当にね、まず子供たちと遊べる施設がない、これも言われました。これがね、知事がする仕事ではないと思うんですけれども、やはりどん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 宮崎に新しい、見たことないような、で若い方が、ね、今 SNS 映えって言いますけれども、やはりそういうのがね、どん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 打ち出していくのが宮崎県も進めていってくださいよと。そしたら人も来ます、税収も増えます。今すぐどんどん日本一の観光、まず無理です、それは今すぐには。でもどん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 手を挙げてやっていくのが一番大事です。そして60万人の中の一番近い方でもここにいると思います。眠ってる60万票、普段行かない方たち、でもそういう方たちの声が全員もし集まったら勝てます。はっきり言います。無駄足になるじゃん、今の知事が一番強いでしょ、それめちゃくちゃ声聞きます。でも確かにそうかもしれません、報道ではね。でも分からないですよ、やってみないと何事も。でもどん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 人は育っていきます。政策だけ語るのが上手い人もいっぱいいます。演説だけ上手い人もいます。演説は下手だけど一生懸命やってる人もいます。多分自分は何がすごいかっていうのは僕が決めることではないので、そういう姿勢を見ていただくのがまず僕のターニングポイント、宮崎県知事選挙3人目のカードです。もう一人出てほしかったなとは思ってます。誰か女性でもね、名乗り、でもそのために、その裏にはお金がかかったり、そういう面もあります。本当はこう良くしたい、声を上げたいけどお金がない、組織がない、後ろ盾がない、地盤看板いろいろがないと出れない。でも自分は結構カツカツでやってます。ここにいるこう何人かのスタッフも多分選挙分かってないです、ルールを。他の陣営はすごいルールを分かってやってます、すごいなと。でもうちの陣営は本当に初めましてで、どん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 やってみよう、でもなんかクレイジー君一緒にやってみようって、どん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 仲間が増えてきました。でも一応声を上げてみようで、ね、そちらにいる奥さんもこの前、僕は仲いい方なんですけども、やはり子供がちっちゃくて共働き、そして子供がね、熱が出ると風邪ひいたり子供はします。でもそういう途中で早退しないといけない、でもそうすると職場にも居づらい、職場が居づらい、辞めてしまった、でも旦那さんだけの給料ではちょっと苦しい、いろいろな声を聞きました。多分若い方ですね、未来を背負う方たちの声が、これがリアルです。なのでそういう方たちの声を、声をどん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 僕が発信していく、無理できる、その財源の問題もちろん分かってます。でもきつい時だからこそこれからの未来に投資をしていく。本当これちょっと申し訳ないですけど、東国丸前日と被るんですけど、僕はもともとすごいなって思ったところが明石市っていうところの、これ別に真似してるわけじゃないです、東国丸さん、これ僕は前から記者会見でも言ってるんですけれども、他の自治体で子供もう子供に生まれるためにもお金を1円も取らない、いろいろやってる自治体実際にあります。それも宮崎もしましょうよ。でもそれができたとしても2番地です。どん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 新しいことをどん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 みんなの意見をまずやってみる、それが大事だと思います。いろんな反発があります、いろんな議会には、市議会だったら市議会の中で派閥があります、県議会では県議会でなんとか派なんとか派いろいろあります。戸田市にもありました、あ、こういうこといいんじゃないですか、やりたいって言っても自分の身内が一人しかいなかったら腕は一本しかありません。もういいと思ったことでしても、どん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 こうね、みんなね、
是々非々っていうのがなかなかない。是々非々やはり結構ねガチガチ地方になればなるほどそういうね言いたくても言っちゃダメ発言で賛成反対、まあ、議会に入ったら議会に入ってもその後がいろいろあります。人の下につかなきゃいけない、そういうのもいっぱい見てきました。でも自分はまだ一匹狼が怖いもの知らず、まあ、怖いものはありますけど怖いもの知らずに行けるのは今しかありません。だから今回出ております。なのでね本当にあと時間がねもう少ないんですけれども頑張れよ。ありがとうございます。ありがとうございます。本当に演説が下手で本当にごめんなさい。でも一番大事なのは気持ち、不器用でもちゃんと言う。顔はかっこいいぞ。顔もいい。顔で選ぶ選挙だったら嬉しいところはあるんですけれども、やはり訴えること熱意、ね、本当にそれが大事です。あとでね一旦ここら辺であと少しで演説をね一回やめて、まあ、写真を撮れる方がいたら写真でも撮っていただいて、そして8時7時59分までしかマイク使いません。本当に写真撮ったらみんな帰っちゃうんですよ。若い方っていつもね踊ってたりとか前にしましたけれども、そういうところばっかりみんな写真撮って拡散されて有名になったのがきっかけです。宮崎ではそんなことはない。ない。なので写真を撮っていただいて、本当に知り合いでも1人でも2人でも多くの方に、あと24時間ぐらいあります。明日の投票箱が閉まるまで分かりません。今回は何が起きてもおかしくない可能性 1% でもあるということ、そしていろんな声がありました。俺が出た方がお前らすごいぞっていう。でもね立候補する人しか当選できない、行動する人しかできません。なので言いたい方はもう本当にしょうがない、民主主義だし、そういう気持ちも分かりますけど、本当に僕よりすごいって申し上げたらどんどん手を挙げるべき、自分の声を届ける。一周目は間違いだ。まあでも次やわ。次を考えたら本当おかしいんですけど、でも本当に明日までが一番勝負です。明日は僕はもう投票お願いしますとできませんから、本当にねこれからも末永くこの宮崎で帰ってきた以上、ね、ここ以上行くとこありませんよ。ここの選挙落ちたから、宮崎で落ちたから違う町にいて、もうそれそんなことできませんから、ね、本当に恥をかくでこれ出てますから、その気持ちだけは分かっていただきたい。そして宮崎の未来は若者が決める。高齢の方をバカにしてるわけじゃない、邪険にしてるわけじゃない、支えていくのも若い方、経済を作るのも若い方、子供を育てるのも若い方、本当に若い方の力、そして60万人の方が眠っています。清き一票じゃなくてもいい、そして眠ってる方でも一度起きてほしい。起きて一度投票すると関心が出ます。あいつは何してんだ、その後何してる、どういう活動してるんだ、やはり気になっていくもんです。君は立派だよ。はい、ありがとうございます。今飛んじゃったな。ありがとうございます、ね、だから関心を持つ、それが第一歩。もうねよく選挙でね宮崎愛を一票って書いてますけど、僕から言ったら綺麗事です。宮崎の愛、それはみんな絶対愛があるはずだからね。投票所がどんどん増えてどんどん下がってます。ハロウィンだってみんな若い方団結すごいですよ。他のそこら辺の選挙よりすごいですよ。若い方います。ハロウィンは雨でも台風でもみんな行きます。だから宮崎のことを声を届けるためにはまずこのトップを決めるこの選挙、明日まだまだ間に合います。1人が10人、10人が100人、100人が1万人、3万人、その力を持っているのは未来を決める若い方です。それが近いのは自分スーパークレイジングであると思っております。本当によろしくお願いします。一度7時50分ぐらいで1回写真だけは撮れるのパパッと撮っていただいて、僕はこの後8時半9時ぐらいからちょっと演説はできませんけど、歩いたりいろいろこんばんはだけ言って OK なので、言いにまだ時間が足りません。僕には他の候補者が寝てる帰る時間でもやらないとまずい、そういう気持ちがあります。だからこれからもいろいろスーパークレイジー君も末永くご指導ご鞭撻賜りますよ。よろしくお願いします。そして支えてください。そして意見をください。育ててください。60万人、そしていつも選挙で90万人の方が有権者であって選挙に出る、立候補する議員、市長、知事、
総理大臣、偉いわけじゃありません。雇われ店長と同じです。だから選挙に行く高齢の方が一番行きます。だからそこでばっかりを目に向けてるイメージがあります。選挙権のない若い方たちに言っても、選挙権がないからそういうことを訴えたら選挙に落ちます。でもあえて僕は未来を言うために若い方だけでまずは訴えております。よろしくお願いします。またあと7時55分よろしくお願いします。ありがとうございました。一体お願いします。